あ
あ
差別用語やだね。出した録画も。出した録画も。じゃ出てるね。でも、キノコですね。9000歩しかない。あと、これ昔の。
まもうマジいいよね。こんなイケメンに生まれたら人生超口で有名テレビでマジでよかった。でさりおさんさ、昔のパパに言ってたけどさ、一気になんかこうパパあるよね。やめてくれる。全然違う。全然違う。そういう髪の毛でイケメン何？10万円くらいだね。安くできるな。じゃあ千円してみてどこやの？雑魚ね。雑魚ね取れたよ。千円と一緒にもいいんです。めっちゃこいつランク下げるやつ。1000円ですらちゃんとしたところ。ありがとう。メイドインジャパン。だってマジであれ。そこでやってほしい。あえて黄色さ。あえて黄色さ。